幸せな選択ジャパンプレミアを行ってまいります。ご紹介します。パク・チャヌク監督、イ・ビョンホンさんです。拍手でお迎えください。映画幸せな選択ジャパンプレミアを行ってまいります。パク・チャヌク監督、イ・ビョンホンさんです。よろしくお願いいたします。はい、それではここでお客様方はお写真は一旦ストップということで、後ほどまたね、ぜひ映画を見終わったら拡散していただきたいと思います。ご協力ありがとうございました。さあ、それでは早速舞台挨拶を行ってまいりますので、スチールカメラマンの皆さんもここからフラッシュなしに切り替えていただきたいと思います。では早速お二人からまずは一言ずつご挨拶をいただきたいと思います。この映画の監督、パク・チャヌク監督です。네, 고맙습니다. 일본은 가장 가까운 나라인데 개봉은 가장 늦게 하게 되네요. 베니스에서 작년 8월인가요? 상영을 시작한 이후로 여러 나라에서 유럽의 대부분 나라에서 다 개봉했고 미국도 했고 마지막으로 이제 여러분께 인사드리러 왔습니다. 皆さんどうもありがとうございます。日本は一番近い国なんですけれども、公開は一番遅くなりました。確か去年のベネチア映画祭で8月だったと思うんですけれども、その後、そこで上映された後にはいろいろな国で上映していただきました。ヨーロッパが多かったんですけれども、アメリカなどでも上映していただいて、そして最後にこの日本で皆さんにご挨拶することになりました。ありがとうございます。そして先日ニュースで発表されました。なんとパク・チャヌク監督、今年のカンヌ国際映画祭、アジア人の中でもね2人目、そして韓国人としては初のですね審査委員長就任、おめでとうございます。どんなお気持ちでございますか？예, 다른 이제 심사위원들이 어떤 분들이 구성될지 정말 궁금하고, 그다음에 또 경쟁 부문에 어떤 영화들이 올지, 그래서 저에게 또 어떤 영감을 주고 또 심사위원과 얼마나 또 치열한 토론을 재미나게 벌일 수 있는 그런 대담한 영화들이 오게 될지 정말 궁금하고 설레는 마음으로 기다리고 있습니다. 他の審査員の皆さんがどのような方で、そしてどんな審査員として構成されるのか、とても気になっているところです。そしてコンペティションの作品にどんな作品が出品されるのかも期待しているんですね。そして私にどんなインスピレーションを与えてくださるのか、そして他の審査員の皆さんとどんなふうに熾烈な討論が繰り広げられるのか、そして楽しい討論になるのか、そちらも期待していますし、そのようにすごい映画が来るのではないかとワクワクするような気持ちで今待っているところです。はい、5月にねカンヌ国際映画祭がスタートしますので、ニュース楽しみにしております。さあ、そして久々に来日してくださいました主演マンス役のイ・ビョンホンさんです。정말 오래간만입니다, 여러분. 제가 제 영화들이 개봉할 때마다 일본에서 항상 같이 영화 팬들에게 보여줬었는데, 영화를 위해서 이렇게 프로모션을 직접 온 것은 생각해 보니까 한 9년 정도 된 것 같아요. 그래서 지금 이 광경이 굉장히 감회가 새롭습니다. 皆様本当にお久しぶりです。僕はですね、日本で映画が公開されるために日本に来まして、常に映画の日本のファンの皆さんと一緒に映画を見ていたんですけれども、このように映画のプロモーションで日本に来るのは本当に9年ぶりというになります。このような光景を見てとても感慨深いものがございます。 제가 그 한국에서 영화를 개봉할 때 항상 그 무대 인사를 다니기 때문에
그 이제 모습을 보기 위해서 일본에서 직접 오시는 분들이 계세요. 그래서 지금 오늘도 이미 한국에서 영화를 보셨던 그 팬분들이 여기저기 이렇게 눈에 띄는 것 같아서 더 반갑습니다. 韓国で映画が公開されますと、僕は常に舞台挨拶をするんですけれども、そのような姿を見るために日本から直接韓国にお越しになる、そういった方々もいらっしゃるんですね。なのでもうすでに韓国でご覧になったそういったファンの皆さんもですね、今こちらで少し目につきます。皆さんにお会いすることができ、とっても嬉しいです。韓国で幸せな選択見た方、さすがでございますね。はい、今度ね、またここで日本で見ていただくことになります。ありがとうございます。さあ、それではですね、お話進めていきたいと思いますけど、パク・チャヌク監督にまず伺います。本当に原作の斧に惚れ込んで、なんとかこれを映像化したいというふうに伺っておりました。どんなところからこの作品に惹かれたのかっていうことと、もう一つ、2020年代舞台になるっていうことでございますから、映画化する上で意識していたことって何でしょうか。예, 이거 아직 영화 안 보셔가지고 이게 어디까지 이게 그런 거 다 빼고 말씀드리려니 너무 어렵네요. まだ皆さん映画をご覧になっていないので、どこまでお話ししたらいいのか、その部分を避けてお話しするというのはとても難しいですね。 이 소설을 읽고 제가 감탄했던 것은 실직을 한 사람이 이 자기 일자리를 되찾기 위해서 노력한다. 그런 이야기는 흔하잖아요. 근데 이 주인공이 택한 방법이 너무나 특이합니다. 지금 내가 가고 싶은 일자리가 하나 있는데 그 사람이 뭐 병이 나거나 그러면은 그 자리가 비면 내가 거기 갈 수 있겠다라고 생각하는 데까지는 누구나 떠올릴 수 있는 계획인데, 그 이후에 계속 그가 머리를 써서 해낸 그 방법이라는 게 너무 기발하기 때문에 그 점이 이제 제일 우선 끌렸습니다. この原作の小説を読んで感嘆したことがあるんですけれども、それは失業した人がその自分の仕事を取り戻すために努力をするというお話はよくあると思うんですけれども、この原作はその主人公がある選択をするんですね。でその選択の仕方が特別でした。その点にまず感嘆したんですね。でもし仮にしたい仕事があったとして、もうその職に誰かがついていたら、その人が病気になるのを待って、その職が空けば自分がそこに入るという、そういうことは誰でも考えると思うんですけれども、この主人公が考えた計画というのはまたそれとは違うものなんですね。もうたくさん頭をひねって頭を使ってある奇抜な方法を取るというところにとても惹かれました。 그리고 사실 미국 영화로 만들 생각이었어요, 처음에는. 그래서 15년 동안 그렇게 노력을 하다가 잘 투자가 풀리지 않아서 한국 영화로 바꾸게 됐는데, 결국 이 긴 세월이, 그리고 미국 영화에서 한국 영화로 바뀌게 된 이 모든 이 영화의 운명이 결국에는 이병헌을 만나기 위한 것이 아니었나 하는 생각을 끝내 하게 됐습니다. そして実はこの作品は当初アメリカ映画として作る予定でいました。15年ぐらいかけてアメリカ映画として作ろうと思って努力を重ねてきたんですけれども、なかなか出資が叶わずに結局のところは韓国映画として作ることになったんですが、その間長い歳月、長い時間が経ちました。でアメリカ映画から韓国映画に変わったというのは一つの運命だったのではないかなと思っているんですね。なぜかというと、韓国映画になったことによってイ・ビョンホンさんと出会えた、つまりイ・ビョンホンさんと出会うために、この映画のために出会うために韓国映画になったのではないかなと思いました。おー、ねえ、でも本当にファンの皆さんもイ・ビョンホンさんにずっと会いたかったですよね。しかもこの JSA のね、
お二人が揃って舞台挨拶ということでございますが、イ・ビョンホンさんは、9年ぶりのこうやって日本のファンの皆さんに会うことになったと思いますが、この歓迎を目にしてどんな思いですか？ 너무 보고 싶었어요. 이 영화를 가지고 뭐 한국 관객분들, 뭐 또 영국, 캐나다, 미국에서 그 관객분들을 만났는데 드디어 이렇게 일본 관객분들에게 이 영화를 보여드리게 돼서 너무 궁금해요. 여러분들 반응이 어떨지도 궁금하고 또 우리가 의도한 여러 가지 이 영화에서 보여주고자 하는 것들을 여러분들이 다 그 감정들을 다 받아들이고 다 가져갈 수 있으면 좋겠다 이런 생각이 들어요. 皆さんに本当にとっても会いたかったなというふうに思います。この映画を通して韓国の観客の皆さんにお会いしましたし、またイギリスですとかカナダ、アメリカの観客の皆さんに会ったんですけれども、ついに日本の観客の皆さんにこの映画を見せられるようになりました。皆さんがこの映画を見てどのような感動を感じるのか、皆さんのそのリアクションというものがとっても気になります。僕たちが意図していたもの、この映画を通して見せようと思っていたもの、そういったすべての感情を皆さんが受け入れて持っていっていただけたらいいなと思っています。しかもですよ、パク・チャヌク監督が今回イ・ビョンホンさんにねオファーしたこの役っていうのが非常に感情表現が豊かで演技力が必要だったと思います。イ・ビョンホンさん、今回の役作りでどんなところを特に意識されたりしてたんですか？ 이 영화는 되게 이 영화의 특이한 점 중에 하나가 굉장히 웃겨요. 웃기는데 그렇게 웃다 보면 굉장히 왠지 모르게 씁쓸한 감정이 느껴지고 또 굉장히 씁쓸하고 우울한 그런 기분이 들다가도 갑자기 또 폭소가 터지는 그런 아주 묘한 영화예요. この映画のちょっと変わっている点が一つあるんですけれども、この映画っていうのはすごく面白いんですね。ですごく面白くって笑うんですけれども、ふっと何か寂しい気持ちになって憂鬱な気分になるんです。かと思ったら、また爆笑になってしまうという、そういったとっても不思議なそんな映画なんです。 아마도 박 감독님의 영화 중에서 가장 유머가 많은 영화가 아닐까라는 생각이 들어요. 하지만 그것을 연기하는 저는 이게 웃기는 장면들이 많기 때문에 이것을 더 웃기게 만들어야 되겠다라는 생각을 촬영을 하는 그 동안에는 굉장히 경계하면서 촬영을 했어요. 왜냐하면 자꾸만 웃기려고 하는 의도가 보이기 시작하면 관객들은 오히려 더 한 발 물러나서 보게 되는 그런 상황들이 있을 수 있다고 생각을 했기 때문에 온전히 캐릭터가 가져가야 하는 감정에만 충실하게 그리고 되게 절실하게 연기를 하려고 노력했어요. でおそらくこの映画というのはパッチャヌク監督の映画の中で最もユーモアにあふれるそういった映画ではないのかなというふうに思っています。ですけれどもそれを演技する僕にとってみてはこの笑うシーンがすごく多いじゃないですか。ですけれども笑わせようというふうに撮影中にあまりにも意識するということについては警戒をしていました。なぜかと言いますとあまりにも笑わせようというそういった意図が見えすぎてしまうと見ている観客の方々っていうのはちょっと一歩引いてしまうんですね。なので本当にただ単にキャラクターが持っている感情に忠実にとにかく切実な思いで演じようそういった努力をしながら演技をしました。そこはちょっとパク・チャヌク監督にお伺いしたいんですけれどもおっしゃる通りでシリアスとこのユーモアのバランスが絶妙だったんですけれどもどんな割合を意識しながらお作りになられたんですか？ 예, 그게 비율이다, 배분이다 이렇게 이런 생각을 하기 시작하면 서로 다른 완전히 다른 두 가지가 이렇게 섞인다는 것을 전제로 한 표현이잖아요. 근데 저는 이 애초부터 이것이 분리되지 않는 한 가지다, 한 덩어리다라고 생각을 하면서 시작을 했습니다.
今おっしゃってくださったようにその割合ですとか比率ですとか配分を考え始めると全く異なる2つのものが混ざり合うことを前提にしてしまうと思ったんですね。でも私が考えていたのは混ざり合うということではなくてその両者というものは切り離せないもので一つの塊だとつまり一つのことなんだと思っていました。 우리 삶의 어떤 모습이 오로지 슬프기만 하고 오로지 웃기기만 한 그런 순간은 없지 않아요. 항상 깊이 들여다보면 그 두 가지는 공존하고 있습니다. 그래서 이 영화도 뭔가 웃기기 때문에 더 나중에 한 번 더 생각해보면 더 슬퍼지고 또 슬픈 모습을 계속 보다 보면은 그 모습이 우스꽝스럽게 느껴지고 이렇게 한꺼번에 하나로서 이렇게 기능하기를 원했습니다. 私たちの人生もそれと似ている気がするんですね。ただ単に悲しいだけの瞬間というものはないですし、そしてただ単に笑える面白いだけの瞬間もないというふうに思います。少し深く覗き込んでみるとその両者は共存していると言えると思うんですね。でこの作品もそれと同じことが言えるんですけれども、笑えて面白いなというふうに思っていると、ある時にふと悲しいと思ったり、そして悲しいというふうに思っていたんですけれども、またその段階になると滑稽だと思ったりしますので、一気にさまざまなその感情が押し寄せてきますので、それが一つとなって機能してほしいと願っていました。それこそ本当にね、愛のためのね物語でもありますよね。最高な作品ありがとうございます。さて本日なんですけれども、お二人の来日を祝しましてスペシャルなゲストの方が駆けつけてくださいました。カンヌ国際映画祭で主演作が公式上映されるなど国内外で活躍中の実力派俳優、この方です。河合優美さんです。どうぞよろしくお願いします。花束を持って駆けつけてくださいました。ではパク・チャヌク監督にまずお渡しください。そしてイ・ビョンホンさんにお願いいたします。では河合由美さん、まずちょっと一言ご挨拶をいただければと思います。はい、皆さんこんにちは。お二人日本での公開おめでとうございます。今日は本当パク・チャヌク監督の新作、イ・ビョンホンさんの新作を待ち望んでる映画ファンは日本に本当にたくさんいらっしゃいますので、私が一映画ファンとして代表してお礼を伝えにお邪魔します。よろしくお願いします。ありがとうございます。ではすいません、花束を一回ちょっとこちらの方でお預かりさせていただきますね。でスチールカメラマンの皆さん、ここからまたフラッシュなしに切り替えてください。よろしくお願いします。さあ河合由美さんは一足早く見ていただいたわけですけれども、映画いかがでしたか？本当に面白かったです。皆さんまだご覧になる前だと思うんですけれども、私の世代にとっては本当にレジェンドのようなお二方なので、そのお二人がこんなにも挑戦的に楽しませてくれて、そして映画の世界に迷い込ませてくれて、そのことがとても嬉しかったです。はい、今のお話を聞いてパク・チャヌク監督、イ・ビョンホンさんいかがですか？예, 레전드인데 이게 뭐 그렇게 말씀하셨지만 속뜻은 늙은이 치고는 재밌는 영화를 만들었다, 그런 얘기인 것 같은데요. 예, 뭐 괜찮습니다. 예. 今レジェンドと言ってくださったんですけれども、実は内心は、年寄りとしては面白い映画を撮ったなという意味なのかなと思ったんですけれども、いずれにしても本当に嬉しいです。아니에요。レジェンドですよね。さあイ・ビョンホンさんいかがですか？
저는 지금 사실 가와이 유미상의 저 작품을 보면서 와, 저 친구는 정말 새로운 얼굴인데 굉장히 그 나이에 보이지 않는 힘이 있다라는 생각을 했었어요. 근데 그런 분이 오늘 저희 영화를 축하해주기 위해서 이렇게 오셨다는 저희는 먼저 그 소식을 들었죠. 그래서 굉장히 그러지 않아도 보고 싶었던 배우인데 이렇게 보게 돼서 더 영광이고 또 더 기쁘게 생각을 합니다. 河合由美さんの作品なんですけれども、僕はその作品を拝見させていただいて、本当に新しい方なんですけれども、本当に年齢に比べてすごく力があるなというふうに思っていたんですね。で、そんな方が僕たちのこの映画をお祝いするために来てくださった。で、僕たちはその知らせというのを先に聞いていたんですけれども、とにかくそういうのように会いたいと思っていた俳優さんにこのような形で会うことができ、とっても光栄だなと思いますし、また嬉しいです。 와, 나비비아의砂漠ね ご覧になったのかもしれないですね. 저는 사실 영화 굉장히 많이 봐요. 그래서 가와이 유미상이 출연했던 작품들을 제가 몇 편을 봤는지는 모르겠지만 제가 분명히 작품을 유미상의 작품을 봤었고 그러니까 영화를 볼 때 그 배우들이 어떻게 연기하는지를 보면 영화를 대하는 자세가 굉장히 진지하다라는 걸 느끼는 그런 배우들이 몇 있어요. 일본의 젊은 배우들 중에 그 중에 한 분이었어요. 저에게는. 僕はですね、映画たくさん見るんですね。なので、海由美さんが出演している作品何本見たかっていうのははっきりと覚えてはいないんですけれども、とにかく出演していらっしゃる作品をいくつか拝見させていただきました。で、映画を見るときなんですけれども、その俳優がどのように演技をしているのかっていうことを見ますと、その俳優の映画に対するこの真摯な姿というものが見えることがあるんですけれども、そのような映画に対する真摯な姿を持っていらっしゃる、そんな俳優さんが、あと若い俳優さんですね、が日本の中に何人かいらっしゃるんですけれども、その中のお一人が河合由美さんなんです。嬉しいですね、河合さんね。はい、ちょっと信じられないです。ね、しかもね、ありがとうござい今日ますね、お二人も揃ってるわけですから、何かこう聞きたいこととかってありますか？そうですね。いっぱい映画を見た後だとあるんですけど、これだけ長いキャリアをお二人とも積まれてきて、その中でこの映画をやってなお新たに学んだこととか新しく吸収したことっていうのが何かあったら教えてほしいです。 이렇게 긴 경력, 그러니까 역시 이렇게 늙은이에게도 아직도 배울 일이 남았느냐라는 뜻인 것 같은데요. 長く経験は積んで経歴は積んできたんですけれども、やはりこんな年寄りでもまだ学ぶことがあるのかというそういう意味かもしれないですね。 예, 확실히 배울 것은 항상 있습니다. 뭐냐면은 새로운 배우들을 만나게 되니까 작품마다 감독에게는 무엇보다도 배우가 가장 중요한 그 존재고, 그 어떤 배우든지 아무리 어린 배우여도 긴장하게 되고요. 처음 만날 때는. 그래서 그 배우에게 어울리는 그런 연출을 해야 되고, 그리고 또 그 배우가 아직까지 한 번도 세상에 보여주지 않은 모습, 그런 면모도 또 찾아내서 관객한테 보여야 되기 때문에 그 배우들을 연구하고 그 배우와 대화하고, 그래서 새로운 면은 그리고 잘하는 면을 찾아내는 것, 그것은 항상 그 계속되는 배움의 과정입니다.
そして未だに学ぶことは常にあるんですね。というのは作品を撮るたびに新しい俳優と出会うことになるからです。監督にとっては何よりも俳優の存在というのは本当に大切なんですね。で、その俳優さんがどんなに若かったとしても、初めて会う時にはとても緊張します。で、その俳優さんに会って、その俳優さんに合った演出をすべきだというふうに思いますので、その俳優さんがこれまでまだ見せてきたことのない姿や一面を探して観客の皆さんにお届けしたいというふうに思っています。ですから俳優さんについて研究したり会話をしたり、そして新しい面や得意なものは何なのかをいつも探しています。それが私にとっての学びの過程になります。すごい。ではイ・ビョンホンさんいかがですか？ 저도 이제 함께 연기했던 배우들에게서도 배우들한테서 배운 것들도 많지만 저는 이미 25년 전에 같이 함께 작품을 하고 그 사이에도 계속 서로 그런 어떤 친밀한 관계를 유지했던 감독님이지만 그럼에도 불구하고 다시 한번 일을 하면서 그 일을 대하는 그 열정과 집요함을 보면서 그런 태도를 되게 많이 배운 것 같아요. 자기가 원하는 것을 얻을 때까지 계속 끊임없이 생각하고 또 자꾸만 시도하고 하는 그 모습을 보면서 내가 그동안 영화를 대하는 자세가 너무 해이했던 거 아닌가라는 그런 반성도 하게 되고 새롭게 약간 정신을 차리게 되는 그런 어떤 시간들이었던 것 같아요. 一緒に共演している俳優さんを通して学ぶ点というものも非常に多くあるんですけれども、パク監督というのはすでに僕自身は25年前に一緒に作品を作ったことがありますし、またこの25年の間ということは継続してずっと緊密な関係を維持してきた、そんな監督さんでもあるんですね。で、今回ですね、改めてまた一緒にお仕事をすることによって監督さんの仕事に対する情熱ですとか、また必要さ、そういったものを見てそういった姿を見て学ぶ点が多いなというふうに思いました。自分が望むものを得るまではもうずっと継続して絶え間なく考えて、そして試行錯誤をする、試してみる、そういった姿を見て自分自身の映画に対する姿勢について反省をすることになりましたし、もっとしっかりしなければいけないなと改めて感じる、そんな時間でした。もうベテランなのに日々精進っていうね、素晴らしいですよね。さあ、川由美さん、質問ありがとうございました。じゃあこんな質問をですね、お三方にしてみたいと思います。今アジア映画は世界公衆の中でも上位を占めるくらい注目されてるんですね。そこでもう映画界で活躍するお三方に質問です。今後何か映画でご自身の抱負みたいなものをお聞かせいただけますか？ではパク・チャヌク監督からお願いします。 우선은 극장 이런 영화관을 지켜야 되겠다는 것이 뭔가 새로운 걸 하기보다는요, 지금 우리가 갖고 있는 것을 지켜내는 것이 더 급선무인 그런 상태인 것 같아요. 그래서 우리가 언제나 당연하게 생각했던 영화는 영화관에서 보는 거지라고 하는 그런 상식이 이제 무너지고 있는 시대이기 때문에 영화는 최상의 상태로 즐기기 위해서는 영화관을 와야 된다라는 그 당연한 명제를 관객들이 다시 한번 절감하고 그런 생각이 들도록 극장에서 볼 때 최상의 쾌감을 느낄 수 있는 영화를 만들려고 합니다. まずは今のこの空間でもあります劇場、映画館を守りたいと思っているんですね。新しいことをするよりも、今まで私たちがずっと持ち続けてきたものを守りたい、守るということが至急の課題なのではないかと思っています。これまで当然だと思ってきたこと、つまり映画は映画館で見るものだというその常識が今崩れつつあるような気がするんですね。ですので最上の状態で楽し
しむ映画を楽しむためには映画館に来るべきだというその命題を観客の皆さんにも切実に感じていただければなというふうに思っています。ですので私としては映画館で見るべき映画、そして映画館で最上の状態で見られる映画を作りたいと思っています。ありがとうございます。私たちもね、映画館に通い続けます。ではイ・ビョンホンさんいかがですか？ 저는 지금까지 연기를 하면서도 그랬고 또 앞으로도 그럴 것 같은데 어떤 거창한 목표를 가지고서 연기를 했던 거, 연기 생활을 했던 것 같진 않아요. 그건 앞으로도 마찬가지일 것 같고, 다만 늘 갈망하고 늘 하고 싶다라는 것이 있다면 또 인간에게서 나올 수 있는 새로운 감정의 결은 또 뭐가 있을까를 늘 찾게 되고 또 그런 것들을 경험하면서 표현해내고 싶다라는 그런 갈망은 늘 있어요. 僕自身は今まで演技をしてきながらもそうですし、おそらくこれからもそうだと思うんですけれども、ものすごい目標というものを持って演技生活をしてきたというふうに思わないんですね。おそらくこれからもそのようにあるというふうに思っております。ですけれども、常にやりたいなと思っていること、そして常に渇望しているということがあるとするのであれば、人間が表現できる、出すことができる新たな感情のスタイルというものは何があるのかということを探し続けて、でそれを経験して表現をしてみたい、そういった思いはあります。今後もね、楽しみにしております。では河合由美さんはいかがですか？はい、そうですね。私はまだまだ若輩者で25歳でこの仕事を始めて7年なんですけど、そのたった数年の間でも今監督がおっしゃったような映画の形が変わったり、何か映画っていうものが危機に瀕しているような感覚がやっぱりあるので、そうですね、これからどういう形で映画を残していくかっていうことに取り組んでいくことになるんだろうなっていうのはすごく思ってます。はい、はい、ありがとうございます。ね、いろいろお話伺っていたらあっという間にお時間になってしまいましたので、もう日本では3月6日公開近づいておりますので、ぜひパク・チャヌク監督、イ・ビョンホンさんからこれからご覧になる皆様に向けて一言、ちょっと短めになっちゃうかと思うんですけど、メッセージいただければと思います。 예, 제가 전에 만들었던 영화들에 대한 어떤 그 영화들 때문에 형성된 그런 선입견 같은 것이 있을 텐데요. 영화를 보면서 좀 이거 좀 웃긴데 하는 순간이 나오면 그 웃기는 거 맞거든요. 그 잘못 보신 게 아니라 진짜 웃기라고 웃으라고 만든 장면들이니까 갸우뚱하지 마시고 주저없이 웃어가면서 보시면 더 재밌을 겁니다. 예. おそらく私が以前作った映画を見てくださった方たちですと、その以前の映画の影響で、私の作品に対して先入観をどうしても皆さん持っているのではないかなというふうに思うんですね。でもこれから見ていただくこの作品を見ていただくと、とても笑える面白い場面がたくさんあります。で、面白いというのは皆さんの見方は合っています。決して間違ってはいませんので、笑ってほしいと思って作っていますので、面白いな、笑えるなと思った時には首をかしげたりためらったりせずに楽しんでほしいと思います。ありがとうございます。ね、復習3部作とかねやってらっしゃいますので、ではイ・ビョンホンさんお願いいたします。 아까 인사 때도 말씀을 드렸지만 이 영화가 가져가는 주제는 상당히 무거울 수도 있고 조금 우울할 수도 있어요. 하지만 그런 주제를 이야기하면서 연신 웃음이 터질 거라고 믿어요. 그래서 여러분들이 이 영화를 보시면서 이 영화에서 주는 웃음과 또 블랙 코미디 또 그런 어떤 씁쓸함, 그런 우울한 현실, 뭐 이런 모든 것들을 다 하나하나 느끼면서 보실 수 있으면 좋겠습니다.
冒頭のご挨拶の時にも申し上げたんですけれども、この映画が持っているテーマというのは重いかもしれませんし、またちょっと憂鬱なそんな感じもあるかもしれません。そのようなテーマについてお話をしているんですけれども、でも笑えるシーンというのは必ずあるというふうに考えているんですね。信じているんですね。なので皆さんはこの映画が与える笑いですとか、またブラックコメディですとか、またちょっと悲しいな、寂しいなって感じるそういった感情ですとか、また憂鬱な現実、そういったものすべて一つ一つを感じてほしいなというふうに思います。どうもありがとうございました。さあ、ではこの後写真撮影に移るんですけれども、その前にちょっとイ・ビョンホンさんお願いがあるんですよ。自撮り棒でぜひパク・チャヌク監督とイ・ビョンホンさんと河合由美さんでお客様も入り込んだ写真を撮らせていただきたいんですね。お客様もご参加いただけますか？あ、よかった。ぜひ手振っていただいたりしてもらえると、ごショットよろしくお願いします。って感じですかね。動画じゃなくて写真なので、はい。今一生懸命写真撮ってくださってます。あ、撮った。